イラストお魚図鑑続き編。まずはスズキの姿形です。非常にスマートです。姿形はまさにお魚らしい、お魚の形はしています。それもそのはず、実はアジやサバ、そしてカサゴちゃんやメバルちゃん、いろんなお魚がいますが、クマノミの仲間たちもスズキ目の魚、他のお魚にくっついて暮らすコバンザメもスズキ目です。カツオやマグロもスズキ目、えへん、私はその代表ですよっていう、そんな、お魚ちゃんなんですね。背びれはトゲとなっています。この背中のトゲ、釣り上がった時にプスッと刺されて痛てててとても痛いので、刺さらないように気をつけてください。スズキちゃんはビュンビュン泳いでるのかと思いきや、白身の魚ちゃんですので、比較的動作は緩慢、しかしながら非常に視力が優れていて、泳いでるイワシなどを見つけるや否やビュンと飛びかかって食べます。スズキの顔つきを見てみますと、大きなお口、下の顎がふわっとこう飛び出た受け口になっています。そうなんです、この受け口にはちゃんと意味があるわけですね。ここに一匹のイワシちゃんがいます。いけない、スズキの旦那がいる、ビューッと飛びかかります。ぶわっと口を開けて水魚と丸飲みで食べちゃうわけでございますね。さあ、このスズキの名前、このような感じで書きますが、このスズキの名前というのは実はこの大きなお口が由来になったのかもしれないと言われています。この凄まじくでかい口、もう凄まじい口だということで、いつしか凄まじい口、凄まじい口、スズキとですね、いやちょっと苦しいかもしれませんが、そんな説もあるそうです。でもやっぱりですね、いや、すすぎ洗いしたような綺麗な白身、すすぎ洗いしたようなすずきとですね、なったという説もございます。大きさは1メートルほどに成長し、大きさによって呼び名が変わる出世魚でございます。最初は成魚と呼ばれます。これ大体20センチから30センチほど、成魚1年ぐらい、そして成魚2年ぐらいで、復魚と呼ばれ、復魚が大体40センチ前後でございますね。そして60センチほどになって、ようやくスズキと呼ばれるわけですね。さあ、近い仲間でございます。まず一つはスズキよりもさらに荒い磯に暮らすことで知られています。釣り人の皆様にとっては磯の憧れのお魚と言ってもいいのではないでしょうか。スズキに比べて体が平べったいことから、その名も平スズキと呼ばれるわけでございます。ヒラスズキ、数も少なく、スズキを釣るよりもさらに難しいということが言われております。形が平べったく、そして尾柄、この尾の部分ですね、スズキの方はかなり長いのですが、ヒラスズキの方は太くがっちりとして、スズキよりも短いという特徴がございます。スズキよりも鱗ががっしりと並んでる印象もございます。なんとかいただいたことがあるのですが、スズキに比べると非常に、甘みがあってですね、また、違った味わいですね。そしてもう一つあります。こちらはスズキに比べると口先、いわゆるこのフンと呼ばれる部分ですね、この口先の部分がスズキよりも丸みを帯びて、ちょっと大口バス、いわゆるブラックバスのような顔つきにも似ている、こちらは大陸スズキというスズキちゃんでございます。大陸スズキ、なんですね、実はこの名前の通りに、もともと日本ではなく、中国などの大陸に暮らしているスズキというのが和名になったスズキでございます。実は私たちにとっては養殖のスズキとして、実はおなじみのスズキちゃんなんですね。そして、体に黒斑、そう、黒い斑点がたくさん並んでいるという特徴があります。このような違いを見ると、あ、スズキと
模様が違う、そして顔つきが違うといった、違いがあるのですが、スズキもちっちゃい時には大陸スズキと同じような黒斑、黒い点々がある場合があります。小さいと見分けがちょっと難しいかもしれません。そして釣るためにはこのスズキの非常にファイティングな生態、そう、お魚を見つけるやいなやピヨンと飛びつくようなその生態を巧みに利用したのが主にはルアーフィッシングで、それはスズキが非常に視力が良く、特に小魚のわずかな動きもしっかりと逃さない、その動体視力が長けているということが、ルアー釣りに結びついているということでございます。何よりも他のお魚とまた大きく違う魅力、釣り針にかかりますとうわーとですね、大暴れします。なんと水面をビャンとジャンプします。エラの蓋、このエラの蓋には強力なトゲがついてますので、このトゲでピチンと糸を切っちゃうことがあります。このことを釣りの世界ではエラで釣り糸を切ってしまうとは、これエラ洗いと言われるわけですね。えらいこっちゃ、私も見てみたい、シーバスの大物を釣り上げたいでございますね。非常に私たちを夢中にさせてくれる鳥魚、食べても最高に美味しい、ぜひともシーバス、スズキの大物を釣り上げたいでございますね。